え、りょうさん、ありがとう。え、青い奇跡さん、ありがとう。あれ、青い奇跡さんだったかな。青い奇跡さんって、あれだよね。ツイッターだと違う名前使ってるよね。この間、気づいたな。え、ツイッターと違う名前、わかるのか。え、なんかね、書いてたんだよ。なんか、美容かなんかに。YouTube では、この名前を使ってますって、説明文というか、その概要欄というか、美容のところに書いたって。あと、たまに、ID が、YouTube の名前の人もいる。さすがにそこに書いてなかったら、わかんねえな。美容まで見てるんです。え、逆に見てないと思う？逆に、ここまでラミ見てる、美容見てないと思う？見てるよ。見てるに決まってるじゃない。怖い。なんで怖いのさ。見られてもいいから書いてるんでしょ。今から急いでプロフィール直してくる。好感度上がった。怖い。なんでよ。ラミーだって別にあれでも見てほしくて B を書いてんだから。え、みんなだってそうでしょ。複数推しがバレる。逆に、バレないとでも、思って、いるの。あのね、たまーに、本当にすごいたまに、ほとんどツイッター更新されてない方の、ツイッターアカウントを見かけると、はっ！ってなる。見つけたってなる。日常ツイートも読まれてそう。え、だってツイートって、あれでしょ、見られてもいいことつぶやいてるでしょ。あ、そうでもない。見られてもいいことつぶやいてるんじゃないの？みんな。ナミは、え、見るときはシャーって見るよ。え、最近何つぶやいてるのかなって。そう、この間ね、そう、ラミがリプ編祭りしてたじゃないですか。ランダムにすごいこうリプ編祭りしてたら、多分ね、まさか来るとは思ってなかったのか、そんな別に変なツイートじゃなかったの。普通のラミに関するツイートしてたから、あのリプ送ったら、鍵やかにされてしまった。シュッて。鍵ついてしまった。ああ、見られたくなかったんかなと思って。別になんか、そんな変なこと送ってないし、変なツイートしてたわけでもないんだけど、シュッて鍵をかけられてしまって。ごめんと思って。あとね、よくあるのが、あの、リプを返した直後に、あの、リプを消しちゃって、ラミーの返そうと思ったリプだけが、ひたすら下書き保存に入っていく。このパターンはすごい多い。あの、リプをすると、書いた後にすぐ消しちゃって、返せなくなっちゃう。そういう下書きがすごい、こう、残る。